本日は、ピーチバニーというカクテルを作りたいと思います。こちらのカクテルは、ショートカクテルになります。こういう、カクテルグラスですね。で、こちらのカクテルはまあその、3種類の材料を使います。でシェイクするんですが、ピーチリキュール、ホワイトカカオ、生クリームと、1対1対1ですね。ピーチが1、ピーチ1、ホワイトカカオ1、生クリーム1の、割合で入れていきます。でシェイクして、渡してるって感じなんですが、ピーチとホワイトカカオ、生クリーム、とても美味しいですね。はい、自分は好きなカクテルではあります。はい、まあ、アルコール度数的にもそんなに強くないですし、まあ、リキュールが2種類入るんですが、まあ、リキュール2種類入るって、生クリームが入るということで、まあ、めちゃめちゃ弱いってわけではないんですけど、アルコールが。でもまあ飲みやすくなってますね。スピリッツ系は使わないので、まあ飲みやすくなって、それほどアルコールも高くなく、そして美味しいと。で、甘めなので、食後酒というかデザートカクテルになります。はい、食事の後に、まあ、デザート感覚で楽しむっていう感じですね。そんな感じになります。なので、まずすみません、まず、グラスを冷やしたいと思います。あまりこういうことをやっちゃうんですけど、すみません。ちょっとグラスを冷やします。で、グラスを冷やしてる間に、すみません。はい、すみません。で、グラスを冷やして、グラスを冷やします。あ、はい、でシェイカーに材料を入れていきます。で1対1対1なので、まず、ピーチからピーチリキュールから入れていきます。ピーチリキュールを、30ml、 そして、ホワイトカカオですね。ホワイトカカオも、30ml、
そして生クリームですね。生クリームを30ミリ。でこの、グラスを冷やしていた氷を、シェイカーに。で、溶けてしまった氷をつけておきます。で、シェイキングします。こちらで完成ですね。ピーチバニーでした。まあ、こちらのカクテルもとても美味しくて、はい、で、ショックウォッシュで、まあ、アルコール、まあ、お酒はあまり強くない方でも飲めるカクテルですし、で、デザート代わりに飲めて、はい、とても美味しいカクテルだと思います、ね、私は。はい、ピーチとかカカオ、まあ、生クリームをダメっていう方はまあどうしようもないんですけど、これは好みなので。でもまあピーチも大丈夫、まあカカオ系も大丈夫、まあ、生クリームも大丈夫だよって方がいらっしゃればとてもおすすめできるカクテルだと思います。ピーチバニーでした。で、本日も動画の最後にピーチバニーのカクテルレシピを載せたいと思いますので、よろしくお願いします。ありがとうございました。